人はなぜくしゃみをするか知っていますか？実はくしゃみは鼻に入ったホコリやウイルスを体の外に追い出す防御反応なんです。鼻が刺激されると神経が反応して脳が危険と判断、そして一気に空気を吹き出します。そのスピードは時速 160km 以上とも言われています。ちなみに、急に明るい光を見てくしゃみが出る人もいます。これは光くしゃみ反射という現象。くしゃみは体を守るためのすごい機能だったんです。